こんにちは、ハッカです。今日はちょっと変わったところからお届けしてます。これ、子供部屋なんですけど、まあ、今まであんまり使ってこなくて、ちょっと物置ぐらいになってたんですよね。で、いよいよここにですね、子供用のロフトベッドを追加しようというふうに思ってます。で、なぜ私が今このサメを抱えているかというと、今回購入したロフトベッド、はい、IKEA の製品です。こちら、ビトバルという名前のロフトベッドなんですよ。で、IKEA のこういった組み立て家具、結構組み立てるの大変なんですよ。このマニュアルをしっかり解読しないと、なかなか向きとか使う部品とかがわからなかったりするんですよね。なので今日は、手順をある程度解説できるところはしながら組み立てていきたいなというふうには思います。よかったら参考にしてみてください。それでは行ってみましょう。このようにビトバルは箱3つで来てますね。まずは部品を確認するのにこの箱の中身全部出してみましょう。はい、こんな感じで大体全部出してみました。部品はまあ揃ってると思うんですけど、本当に全部バラバラですよね。支柱とか骨組みとかもう全部棒ですから。そして見てくださいよ、このおびただしい量のボルト、これを全部組み立てていかなければいけないんですよね。一応工具ついてるんですけど、まあ、この量をこれでやるのは結構しんどいんで、ちゃんとこういった六角レンチの使いやすいやつ使います。じゃあ早速組み立てていきましょうかね。ビトバルは寝るところの上下左右柵のところに布が貼ってあるんですよね。組み立て方としては布の中に骨組みを入れながら四角く組み立てていく形なんです。この黄色いところはゴムになっていて伸ばすんですけど、結構張力があって大変なんですよね。四方のうち3本は入ったんですけど、もう1本入れるときにやっぱり結構抵抗があるんですよね。結構苦労して入れてます。別アングルから見てみましょう。3本入れたところで最後の1本を入れていくんですけど、ネジ穴を合わせてセッティングするんですが、布かなり引っ張りながら入れるような形になります。はい、布針をこうピンと張って4本の棒で四角く作ってるわけですね。骨組みが入ったらボルトで仮組みをしていきます。もう大変なんでマキタの電動ドライバー持ち出してますね。とここで選択肢が生まれましたね。はしごの位置左右どっちかにする、これを選択することでその後の手順が変わります。ページ数書いてますね。はしごを右側に置くときはこのまま14ページ、はしご左に置くときは37ページに飛べって書いてます。今回ははしごを右側に置くことを選択したので、そのままのページ数で進んでいます。ベッドの頭側になる部分ですね、縦の、ラインと先ほど作った四角い布張りの部分を組み合わせていきます。途中ハンマーを使わないと入れられない部品もあるので、そこの用意も必要でしたね。で、続いて足側の部分同じように組み立てていくんですけれども、ここでは先ほど作った布張りの部分は入れないでおきます。で、足元ですね、これ紐を入れてるんですけど、これはハシゴの位置がずれないようにするための調整用の紐という形ですね。続いてはベッドのサイドになる部分ですね。長いこう布のところに同じように骨組みを入れていくんですけれども、まあ、3本入れていくんですが、穴が小さくて非常に入りにくいです。しっかり穴を広げてあげて差し込んでいかないといけないと。で、布に阻まれながら骨組みを合わせていくのは結構大変なのと、これですね、部品が大きいからか非常に最後の1本を入れるのが大変でした。そしてまた仮組みをしている状況ですね。で、サイドの部分の内側になる部分にレールを取り付けています。ここに板が入って床になるんですね。キャ
客サイドの部分ですね。まあ、ベッドを見ると手前になる部分で、こっち側注意しなきゃいけないのは、はしごがつく部分が空いているっていうところです。先ほどよりも布は短くなっていますよね。まあ、基本的には作り方同じなんですけど、こっち側ですね、まあ、布のサイズ的な、まあ、誤差なんでしょうけど、すごい苦労しました。で、こうやって骨組み入れてっても、縦の3本っていうのが斜めになったりするんですよ。それでネジ穴が合わなかったりするっていうことがあって、まあ、かなりここは時間かかってしまいましたね。はしごの内側になる部分を取り付けて、またこっちも同じようにですね、レールを取り付けていきます。説明書を前後するんですけど、部品が邪魔だったので、はしご組み立ててます。これもバラバラなんですけど、足がかりが回らないようにきちんと切り書きが入っているんですよね。いよいよ前後左右を組み立てていくんですが、ここからは一人では絶対に無理な作業です。二人がかりで支えながらボルトで組み合わせていくような形ですね。ベッドの形ができたらはしごを取り付けていきます。内側から支えのパーツをつけて、はしごを置いたら内側、外側と挟んでいくような形です。はしごは完全に固定されるので、付け外ししたりとか左右に動かしたりとかっていうのはできない仕様です。ここも2人じゃなきゃできない作業で、バラバラになった板を1枚ずつ先ほどのレールに差し込んで床にしていくんですよね。ここもかなり大変でした。床が完全に入ったら、最後蓋になるように横の壁を取り付けていく形ですね。最後に増し締めをしたら、これでベッド自体は完成です。一旦マットレスを入れて、ちょっと寝てみて感触を確かめているところですね。かなり天井が近い感じがして圧迫感は多少あります。何はともあれ完成です。いや、かなり時間かかりました。もうほとんど半日がかりですね。にしても池はやっぱりデザインもいいですし、非常に頑丈な作りになってます。苦労しただけあって、かなり満足の仕上がりになりました。はい、ベッド完成しました。いや、大変でした。最初に部品少ないのかなっていうふうに思ったぐらいに、本当にバラバラに入ってるんですよ。こうやってベッドの形になってますけど、基本的には全て棒なんですよね。はしごにしても、この左右の棒と間の部分をこう組み合わせていく感じですし、こういったサイドのガードなんかも布の中にこの骨組みを作っていくっていう感じなんですよ。またこの布をですね、相当ピンと貼らないといけないんで、かなり大変です。で、大きさも結構あって、2人がかりでないともうほぼ無理ですね。ちょっと1人で作るのはこれやめた方がいいです。まあ、ただその甲斐あって、こういったロフトベッドにすることで部屋自体を非常に広く使うことができるんですね。まあ、これから子供の机なんかも置いたりして、いろいろとこうレイアウトを変えていきたいなとは思ってるんですけど、まずはこういうぬいぐるみたちがいっぱいいるっていう場所を確保できたのが良かったなと。また IKEA らしくてすごいデザイン性がいいんですよね。ほんとおしゃれなんですよ。こういった横が布張りになってるものってなかなか見かけないですし、こういうちょっとしたところに黄色いアクセントがあるのもいいですよね。金額的にもニトリより安かったりするので、私としてはやっぱり IKEA いいなと。また IKEA の家具で良さそうなの見つけたら紹介しますね。それでは今日はこんなところで終わりたいと思います。よかったらチャンネル登録や高評価もお願いします。ではでは。